ミックスです。今日はシューズレビュー。はい、というわけで、まあまあまあ、もうこのね、足元が何も履いてなかったら間違いなくシューズレビューなんですよ。はい、というわけで今日レビューしていくシューズはこちらです。はっ、なんと、まあプーマなんですけど、プーマと、まああのみんなも知ってるポルシェって車知ってますか？知ってる。ポルシェ、フェラーリとかポルシェとかランボとか、まあいっぱいあるじゃないですか、車。なんとプーマとポルシェのコラボシューズになってます。そしてこのシューズなんでやるのかというと、コメント欄で皆さんがこのシューズレビューしてほしいっていう声が多かったので、皆さんのリクエストにお答えしてやっていきたいと思います。今日シューズレビューしていくのはプーマMB3、 はい、ラメロボールのシグネチャーシューズです。というわけで早速開封の儀いきましょう。今日もギャラリー2渋谷店さんの全面協力をいただいてシューズレビューさせていただいてます。ありがとうございます。はい、いきます。あ、まずね、ディティール、あの箱のディティール、これ箱かっこいいからめっちゃ、はい、ラメロボールのこんな感じで、ここメロのロゴ、プーマ、そしてここにポルシェで、ここにもこれなんかすごいね。これなんだ、これ車のなんかあれを示してんのかな。はい、で Not form here ん、うん、ヘレ、え、 H だよねこれ。はい、はい、というわけで上げていきたいと思います。じゃじゃん、じゃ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 、はい、こんな感じです。はい、じゃあ上げていきます。まあ、靴こんな感じです。はい、ここにポルシェって入ってますね。で、ここでラメロのロゴでしょ。で、ここにもさっきあの箱にあった座標、ここにありますね。で、ワンオーブはラメロの、まあ、座右の銘みたいな、ここにも入ってますね。メロ、ポルシェで、内側はこんな感じで、あのさっきの爪ロゴ、そしてこちらもソールはこんな感じです。中敷きは、まあ、ちょっと見えにくいと思うんですけど、中はこんな感じで、はい、なってます。はい、じゃあ早速、このシューズは29センチ、ナイキのマイサイズと同じシューズ履いていきたいと思います。これは初足通しですね。はい、あのラメロボールは1回1履きました。1はオレンジと紫買ったんですけど、めちゃくちゃ滑るのであんまり履かなかったですね。ゲームとかではあんまり合わなかったですね。ただ2は結構履いてる選手、大学生いたりとか、あとはまあ今3A ネオフェニックスで特別指定でめちゃくちゃ活躍してて、まあ専修大学のケニー、浅野ケニー君がこのシューズずっと1から今も3履いてるのかな、からプーマ大好きなんでずっと履いてますね。じゃあいきます。おー、なるほどね。これだけでね、レビューしてもあれなんで、ちょっと走ったりドリブルついたりいろいろして着用感味わっていきたいと思います。してクッションとか、サポートとかグリップとか、まあ、いろいろ試してみたんですけど、このね企画は、まあ、点数をつけさせてもらってレビューさせてもらってます。で、その項目はクッション性、耐久性、軽さ、サポート力、グリップ力、この5つの、項目があって、各5点マックスで
合計25点マックスで採点していきたいと思います。ガチ採点するのでちょっとお待ちください。今回も毎回これ本当に悩むんですけど、今回も点数つきました。じゃあ発表していきます。まずクッション性 2.5。 はい、ちょっとね、まあ厚みは確かにあるんだけど、なんかこう押し返してくるような反発とかはない。ただ薄くないので、ソール自体が、はい、あのここのソールの部分、ここはあの厚みがあって、あのまあ足の裏がまあ痛くなりにくいのかなと。はい、あの直接こうバーンって衝撃が加わった時に足の裏にもろに来るようなものではないんですけど、硬いです根本的に。はい、なのでちょっと辛口では、まあ僕の好き好みはあるんですけど、こちら 2.5 点。はい、次いきます。次耐久性3。耐久性はまあ割とちゃんとしてるかなと思います。なので、まあ耐久性、そうだね、耐久性に点5とかはないんで、なんかプーマってちょっと壊れるの早いようなイメージが強いですね。そして、まあ、かかとのところ、このシューズに関してはかかとのところが、なんて言えばいいんだろう、サーファーが着るやつ、サーファーのジャケットみたいな感じで、ちょっとかかとのここが脆いんですよね。あとはすごくちょっとスウェードチックな雰囲気、ここスウェードですね、はい、とかで、あのしっかりはしてるんですけど、まあこのかかとがいかんせんこうちょっと潰れやすいので、耐久性のところもちょっと3点かなと思いました。次軽さに関しては2点です。ちょっと重い、単純に重いですね。例えばアント A1 みたいにあそこまでは重くないですけど、まあ今のバッシュだいたい軽いじゃないですか。で、まあそれに比べるとまあ2点なのかなと、はい、思います。サポート力、サポートは3点です。特に良さが感じられないですね。足首周りがあまり低くないので、まあ、足首周りのその抜け、かかとの抜け感っていうのはないんですけど、足首周りのなんかちょっと不安感っていうのは、僕的には、なんかあるかなというところで3点にしました。そしてグリップ、こちらはちょっとこれもね辛口なんですけど2点です。他の動画でね前も言ってるんですけど、僕キュッキュするような、はい、キュッキュして反発してくるようなグリップが好きなので、ちょっとこのザザザというような、はい、はい、このグリップはちょっとあまり個人的には好みではないので、あんまり好きじゃないですね。なので2点です。はい、でじゃあこのプーマ MB3 ラメロとポルシェのコラボ合計点数は 12.5 点。まあちょっとね、なかなか辛口な点数にはなってしまったんですけど、ラメロが好きな選手っていうのは日本にもたくさんいると思うし、やっぱこのデザイン、まあ、ポルシェとのコラボとか、まあラメロボールもこれがシグネチャー、あの若さにして3作目なので、まあそういったラメロ好きだったり、この黄色好き、まあ、このカラーに関しては黄色好き、派手な、ラメロ基本派手なカラーが多いので、派手なカラー、他と被らないようなカラーリングが好きな人は、ラメロボールいいのかなと思いました。まあちょっとね、今回辛口になってしまいましたけど、他にもね、たくさんシューズレビューしてます。再生リストとか概要欄にね、まあおすすめとかに多分シューズレビューの動画上がってると思うので、ぜひそちらもご覧ください。そしてその今まで出した動画の中に自分が気になってるシューズがなければ、コメント欄で書いてもらって、まあ実際にこのシューズも視聴者の皆さんからリクエストが、多くてレビューしたので、まあ本当に声が多ければ多いほどレビューしたいと思ってます。なのでぜひ皆さん、あのリクエストどしどしコメント欄に送ってください。はい、というわけで今回は、プーマ MB3 着用ガチレビューしてみたでした。また次の動画で会いましょう。バイバイ。